しっかり学ぶのじゃ。反抗しようぜ。それでは、定刻となりましたので、講道館2の、授業を、始めさせていただきたいと思います。早速ですが、1時間目のですね、講義を始める前に本日は先ほど申した通り開講式を行おうと思っております。で、開講式に先立ちましてですね、本日は、佐賀藩の藩校講道館から卒業生3人が皆様の前によみがえってまいりました。では早速紹介しましょう。1人目は佐賀県初の世界遺産三重津海軍省を作り日本赤十字社を作った佐野常民。2人目は大隈重信、江藤新平、副島種臣、大木高藤、島義武を育てた佐賀の吉田松陰とも言われる江田義信用。3人目は北海道を探検し札幌の町の基礎を築いた島義武。この3人が皆様にエールを送る代わりに3分ほどの歴史寸劇を披露いたします。幕末維新佐賀の八賢人おもてなし隊による史実に基づく歴史寸劇若きに極まり、始まり始まり。皆の者、ようこそここ佐賀城本丸歴史館へ。ここはな、わしらの思い出がたくさん詰まっている場所なんじゃ。わしはな、ここで鍋島の殿からたくさんの命令を受けたんじゃ。江戸に行き、医術を学べ、大砲を作れ、三重津に海軍を作れとな。そうしたわしらは佐賀藩で鍋島の殿から命令を受けた。そしてがむしゃらにひたすらにわしらは働いてきたんじゃ。佐野常民だけではないぞ。明治になって法律を作ったのは江藤新平、そして円という通貨を作ったのは大隈重信、そしてな、みんなが学校に通えるように教育、学校、そういった制度を作ったのは大木高人などなど、お主らが今普通に過ごしておる、その生活の多くを作ったものが、そう、わしら佐賀出身の賢人たちなのじゃ。そう、この江田義信用先生が言う通りなんじゃ。じゃあ聞くが、わし、島義武をはじめとするわしら佐賀の賢人たちがなぜこんなに活躍できたか。実はな、鍋島の殿がわしら佐賀の賢人たちが勉強できる環境をきちっと整えてくれたからなんじゃ。薩摩、長州、土佐が幕府を通せ、外国をやっつけろと竹に立っとる中、あの坂本龍馬をはじめ幕末の志士たちが新しい日本の国を作るために京都で活動していた時、わしら佐賀者はここ佐賀で講道館で命がけで勉強していたんじゃ。鍋島の殿はよくおっしゃっておられた。人の一生は若きに極まりとな。若い時にやったこと、学んだこと、そして共に学んだ仲間の存在がその人の一生を支えるのだとな。わしらの武器は刀ではなかった。わしらの武器は筆であった、書物であった。そしてわしらの戦場は講道館。
官であった。平成の諸君よ、わしらの大切なせがれたちよ、学べ、心ゆくまで学ぶのじゃ。わしらは遠い空からいつまでも皆のことを見守っておるぞ。それでは皆の衆、また会おう。さらばじゃ。おもてなし隊の皆様、ありがとうございました。非常に楽しい寸劇でございました。あ、そうですか。今、鍋島藩主から、ありがたいことをいただきました。ありがとうございます。はい、では、続きましてですね、今回この講道館2の、校長先生的役割を持っていただいております。講道館2学館当人の山口義則佐賀県知事、開校宣言並びにご挨拶の方よろしくお願いいたします。皆さんおはようございます。講道館2にようこそいらっしゃいました。まあ、本当に今日は興奮しています、佐賀藩のお家芸であった人作り、これが今日講道館2として反抗しようぜという名のもとに復活することができました。今日は何月何日やったっけ、何月何日、あんま、10月9、塾の日ですね、今日はね、塾の日です。なんか無理やりだけど、なんか今日うってつけだね。佐賀県が新しい21世紀型の塾を作った日、これウキウキして、これから今日は第1号だけれども、多くの多くの素晴らしい人たちが、今講道館があったならば21世紀はどういう講道館だったろうかということに胸を思いを馳せようということでありまして、来年の博覧会も同じテーマ、昔のことを佐賀藩の人づくりやものづくりを検証しながらも、今に生かす、未来に生かす、今の子どもたちにどう勉強してもらうのかっていうことがないなからんやったら価値が半減してしまうということであって、未来志向の取り組みをこれからやっていこうということであります。おとといは薩長都比の四県知事でいろんな話をしましたけれども、あのね、吉田松陰先生も二十歳の頃には講道館を訪れて、草場敗仙先生なんかにもね、草場先生当時60歳超えてたかな、いろんなことを勉強して、教育のあり方っていうのをこの佐賀から勉強したと言われています。その7年後かな、あの村塾を長州の方で作られるんだけども、まあ、そんなこともありますし、まあ、岩倉智美さんなんかはね、自分の子供をねここに留学させたりとか、本当にさっきの寸劇じゃないけれども、薩長都がいろんな幕末やってる中で、佐賀藩はいろんな勉強をして、その技術力を持って、明治維新、そして人づくりを持って多くの人材を明治、新しい明治政府に輩出したという歴史を持つわけであって、今こそもう一度、私はもう佐賀最高って言ってますけれども、この佐賀県の力、いろんな人材で、当時はもう本当中央集権下でもう日本が危なかったので、佐賀の人はみんな東京の方で活躍したりしましたが、今度の講道館2は東京じゃなくてこの佐賀県の力を作っていく、そういうことをしながらこの国の力を大きくしていくっていう取り組みを始めたいなというふうに思っています。今日第1回は池田学先生ということで、もう本当ね、今日本橋の高島屋で展覧会やってますけれども、すごい人が、私も見てきましたけれども、列を作って、で彼の絵を見ようというふうにやっています。しかも彼はまだ若い、こういう若い画家が佐賀の地から出てきた、そして、佐賀の地をとっても愛して、
いる画家です。まあ、こういう中でね、皆さんと共に第1回が開かれるのをとても嬉しく思っています。ということで、きっとみんなのこの皆さんの絵は150年後300年後に必ず残るものになるんだろうと。あの10月9日の日から行動館というのが始まったんだねってきっと思えるような記念すべき日に今日はなると思います。じゃあ皆さんと共に反抗しようぜ。いまいちだな。反抗しようぜってだからポーズがないんだよな、佐賀最高みたいな。な、そしたら無茶ぶりで知事、うん、今作っていただいてよろしいでしょうか。はい、どうするんだろうな。反抗しようぜってどうする。これ違うでしょ。ちょっと終わりまでに考えておきます。ちょっとこれずっとね将来に残るんで。じゃあみんなで声合わせて反抗しようぜって言おうかね。ちょっと一回練習ね、まだ初めてだから。反抗しようぜ。反抗しようぜ。なんかどう、もうやってこれでやってみる。もっとゆっくりめでお願いできますでしょうか。さあ21世紀に向かって行動感2、反抗しようぜ。反抗しようぜ。うん、いけそう。めっちゃ本番いきました。はい、じゃあ今から開校宣言をしたいと思います。人づくりがお家芸だった佐賀、そして今よみがえった行動館2、今日から開幕です。反抗しようぜ。反抗しようぜ。山口知事、ありがとうございました。それではこれで開校式を終了したいと思います。皆様、それでは、今から長時間になりますが最後まで、講義の方よろしくお願いいたします。